しゃみや咳の時だけちょっと漏れる。それ放置してませんか？その尿漏れ、50代、60代でダダ漏れになるかもしれません。今はたまにしか漏れない。大したことない。そう思ってる人こそ要注意。実際に50代、60代でコントロールできない尿漏れに悩んでいる人はみんなくしゃみや咳でたまに漏れるから始まってます。この状態を放置すると尿漏れが悪化してパッドでは対応できなくなる。改善に時間がかかる。老化により体力、気力が落ちて自分で改善できなくなる。だからたまに漏れるうちに改善を始めるのが超重要。今から骨盤底筋を正しくケアすればまだ間に合います。